はい、今日はですね、26日になるかな、26日の様子です。まだジャン君とポンちゃんはケージの中にいます。ただゆっくりゆっくり回しますよ。はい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 。どうでしょう、これぞ黒岩家の象徴元なんだっけ、渋谷にあったあるよ、今でもカインズホームじゃないやつ、ハンズハンズ製のですね、木の棚、これを組み上げました。これさえ組んでしまえばですね、どんどんここに収納はできないかな、必要なものを、入れ、これが今後いらないものを捨てという形を取りながら、この6畳の部屋にここの段ボールプラスあと段ボール10個ぐらいなんとかしなきゃいけません。そしてある程度できたところでですね、ジャン君とポンちゃんをケージから一度出してみます。はい、ジャン君ポンちゃん、はいはい、そこでですね、ポンちゃんの足の調子を見て明日病院に連れて行こうかなと思っています。でその際にジャン君も、検診をしたらどうかなという案も出ています。ジャン君がね、病院であのハーハーなるのがちょっと怖いんですけれども、それこそ雰囲気をよく見て怖がらせないように連れて行けるようであれば、病院までは、歩ける距離です。歩ける距離なんですが、昨日あの自転車で回ってみました。2軒ほど近隣にはあるんですが、最も近いところが、看板にですねイラストが書いてあって可愛い感じになっています。もう1個の方は実直な感じですね、救急搬送を受け入れるようなところと2種類あります。雰囲気としては可愛い方がいいかなというふうに思いましたので、あと近いしね、連れていくのにですね、手持ちになるのはまあ逆にどうなんだろう、歩いて 7,8 分かな、手持ちの方がいいのかな、あの自転車はガタガタするのでちょっと避けようかなと思うんですけれども、そんな形で、良いんではないかと。生活そのものはポンちゃんも、そんなによく食べてよく排泄もしていますので大丈夫かなと思います。そしてそうだね、ポンちゃんの方が元気っていうかね、健康そう。そして、ジャン君さえいればこうやって寄り添って心地よさそうにしています。さあ、何はともあれ部屋の方の片付けを早く済ませようと思っています。さあこれから動画の方もほとんど撮れなかったんですが、どんどん撮っていきたいと思います。皆さんもよろしくお願いします。